太く短く生きた姉だった。他の人と大きく違わない普通の道を歩んでほしいという両親の願いとは裏腹に、姉のケイは小さい頃から周りの子供たちと根本的に違っていた。やっぱり名前をカタカナ2文字にしたのが良くなかったのかしら、などと母親はよく言っていたが、全然そういう問題ではないと思う。小さい頃から数々の奇行で周囲を驚かせていた姉だったが、ここでは象徴的なエピソードをいくつか紹介する。小学校6年生の時になぜかテストの問題を一問も解かずに提出した。抜群に賢いにもかかわらずだ。先生が不審に思いテストを裏返してみると、なぜかそこにはケイの自作の短編小説が書かれていた。その小説があまりにも素晴らしく、先生は怒るに怒れなかったらしい。なぜそんなことをしたのか、半ば呆れながら両親が聞いてみたところ、悪びれる様子もなく、あの時の私にはテストを解くよりもずっと重要だったとしか言わなかった。運動会の時も男子を含めて誰よりも足が速いにもかかわらず、かけっこの時にトラックを逆走してみたり、美術の時間に自分のヌードをみんなの前で描こうとして先生に止められたり、とにかく何をしでかすかわからない人だった。僕はというと、小学校から中庸を重んじるタイプで、常に姉の気候を疎ましく思っていた。平凡が一番、目立たないようにするのが大事なのに、全くなんてやつだと思って遠くから姉を見ていたというのは全くの嘘だ。僕は常に姉が羨ましく、姉の持つすべての才能に憧れていた。僕にはそういう才能の類はほとんど備わっていなかった。唯一才能のある分野は絵だったが、それも姉には到底及ばなかった。そういう状況だったので、僕が姉の後ろを精一杯追いかけ、姉の真似をして気候っぽいことをしてみたりするのも必然だったように思う。ところが僕みたいな平凡な人間が同じようなことをやってもただ怒られるだけだし、シンプルに友達からも嫌われた。だから僕は自分の能力をしっかり自覚し、能力からはみ出ないよう平凡な生き方を骨の髄まで染み込ませたのだった。そして僕は表面的にみんなとうまくやっていく能力を身につけた。感情を表に出さず、泣いたりわめいたりしない代わりに、自分の意見は一切言わない不和雷動型の人間が出来上がった。でもいくつになってもケイへのコンプレックスは消えなかった。そんなケイの気候の集大成ともいえる事件が起きた。なんと高校を卒業するタイミングで子供を授かったのだ。慌てふためく両親に平然と、子育てしてみたいから意図的に作ったの。きっと素敵だと思うよ。と言い放った。父親は誰かわからないらしい。そんなこんなで18歳の母親が誕生した。凄まじい能力を持ちながらも何か人生にしっくりきていない姉だったが、弟の僕から見ても子育てをする姿は本当にピタリとはまっていて、まるでマリア様のように神々しく見える瞬間が何度もあった。数々の奇行はありながらも、ケイは
もともと愛にあふれた人間だ。そんな姉の愛が 100% 注がれた娘シオンは姉と同じように美しく賢くたくましく育っていった。気づけばケイは35歳、僕は33歳、シオンは17歳になっていた。そんなある日のことだ。僕の携帯に見慣れない番号から電話があった。何かの投資の勧誘かなと思い、嫌な気持ちで電話に出た。電話口の向こうの見知らぬ女性から語られたのは、投資の勧誘どころではない、あまりにも残酷な内容だった。その日は、ケイと両親が山奥の温泉に旅行に出かけていた。人の親になり、自分が親に迷惑をかけ続けてきた人生であることに、今更ながら反省したケイは、海外しく親孝行をするようになっていた。狭い山道でケイが車を運転していると、スピード狂の若者が運転していた対向車が突っ込んできて、ケイの車だけ崖下に転落した。3人とも即死だった。それからのことはよく覚えていない。大好きだった家族を3人一度に失うという、できれば経験したくない経験をあまりにも突然経験してしまったショックが襲いかかってこないよう、僕はロボットのように激しく事務処理を行った。メディアの取材もたくさん来たし、葬式やら役所関係の手続きやらで毎日がただただ過ぎていった。1週間くらい寝ないでいろいろ作業に没頭した。そんな中、弁護士だったか役所の人だったかに、シオンを引き取らなければいけない旨を伝えられた。未成年であるシオンを引き取れる身内は、もう僕だけになってしまったから。シオンとは小さい頃はよく遊んだが、さすがに思春期になってからは、あまり話していなかった。だから正直なところ、僕は結構困惑していたし、できればシオンを引き取りたくなかった。年々ケイに似てくる彼女が目に入ると、一生懸命思い出さないようにしているケイとの思い出が嫌でもよみがえってきてしまう。と言っていても仕方ないので、17歳のシオンは僕と一緒に住むことになった。17歳はケイが子供を授かった年だったか。一緒に暮らしてみると意外と大丈夫だった。僕の両親が住んでいた郊外の 3LDK に移り住んだので、お互いのプライバシーは守られた。僕は仕事で、シオンは学校とバイトで、平日はほとんど顔を合わせなかった。別に暗い人間とか引きこもりとかそういうわけではないと思うが、シオンは休日も部屋にいることが多かった。まあこんな感じでお互いに干渉せず、大学に入るタイミングで出て行ってもらえばいいかとなんとなく思っていた。ほとんど会話もなく、料理も洗濯も自分の分を自分のタイミングで行う日々が続いた。事故から1ヶ月が過ぎ、僕はようやく仕事に復帰することができた。僕は飲料メーカーの営業職なので、きっと僕がいない間、誰かに多大な迷惑をかけていたことだろう。まだ全然元気になったとは言えないが、まずはみんなに謝って、今まで以上に仕事に没頭しよう。思い出が追いかけてこないように。
そんな僕を待っていたのは、なぜかよそよそしく気まずそうなみんなの反応だった。家族を事故で失った人に何と声をかければいいかわからないという種類の気まずさ以外にも何かある顔だった。不審に思いながらデスクに座るや否や、課長に別室に呼び出された。この度はご愁傷様でした。いろいろ片付いた？ええ、まあ、それよりご迷惑をおかけして申し訳ございませんでした。これからまた精一杯頑張らせていただきますので。そのことなんだけどね、申し訳ないんだが、異動になった。え？君がいない間の穴を埋めるために急遽採用した営業の高橋くんがかなり優秀で、すでにお客さんのハートをがっちり掴んでしまっているんだ。君ももちろん優秀だったんだけどね、もうお客さんの方からこれからも担当を高橋くんにしてくださいって言われちゃっているんだよね。その後の会話はよく覚えていない。僕は写真編集室という実質左遷部署に飛ばされることになった。あんまりだ。ケイが死んで両親を失ってようやく仕事を頑張ろうと思った矢先にこの仕打ちだ。僕だって人並みに会社で出世したいという欲を持っていた。何かが僕の中で折れた音がした。その夜、僕は家に帰り、リビングで泣いた。泣いたのなんて5歳とか6歳とか、そのくらいの頃以来だ。感情をできるだけ出さないように生きてきたから。しばらくすると、シオンが帰ってきた。もうどうでもよかった。みっともないおじだと思われようが、何もかもどうでもよかった。2時間くらい泣いていただろうか。突然2階からドスンという大きな音がした。かなり大きなものが倒れた音だ。さすがに何かあったのではと心配になった。階段を上がり、シオンの部屋を覗くと、シオンが衣装ダンスの下敷きになっていた。大丈夫？僕は慌ててタンスを起こし、シオンを救出した。ごめんなさい。ちょっと探し物をしていて。シオンが恥ずかしそうに、気まずそうにこちらを見ている。男子全員がキュンときてしまうような表情だ。ケイはあまりこういう表情はしなかったな、と頭のどこかでぼんやりと思った。怪我はない？はい、大丈夫です。うまく避けました。それはよかった。今は人一倍怪我やら事故やらに敏感になっているので、僕は心から安心した。それより探し物のことなんですけど、お母さんがこうくんが泣いているのを見たらこれを渡せって。そう言ってシオンは僕に手紙を渡してきた。あいつ絶対泣かないから、泣いてる時は多分本当にやばい時だから、その時にこれ渡しといてって。僕は手紙を受け取り、封を開けた。愛する弟へ。やっほー、元気？この手紙を読んでいるってことは元気じゃないんだろうね。私は今34歳、あんたは32歳。ちょっと予感めいたものがあったので、この手紙を書いています。私は多分あんたより先に死ぬと思う。いつかはわからないけど、確実だと思う。私は天才だからわかるの。
だからこの手紙を私の分身であるシオンに託しています。さすが私の分身、バッチリのタイミングで渡せているみたいだね。それでね、小さい時からずっと言えなかったことがあるんだ。昔、私の真似してた時期あったよね。それでみんなからいろいろ言われたり、先生から怒られたりしてから、あんたは結構変わっちゃったよね。自分の感情を出さなくなったというか、私、あの時すごく胸が苦しかった。私のせいで傷ついて自分を出せなくなっちゃったんだって。あんたは優しいからそんなことないって言ってくれるかもしれないけど、私はすごく責任を感じてるんだ。私はどっちかというと、あんたがしっかりしてたから好き放題やれたんだ。あんたは絶対お父さんとお母さんの期待を裏切らない、ちゃんとした大人になると思ってたから。ずるいお姉ちゃんでごめんね。もしかしたら感情に蓋をするのが上手になりすぎて、いまいちピンとこないかもしれないけど、もしバランスが崩れそうになったら、もう少し自分の感情に素直に生きてみてください。あんたなら絶対大丈夫。この天才の姉が保証する。あとね、もしこの手紙を読んでいる時に私が生きてたら恥ずかしいことこの上ないんだけど、一回も面と向かって言ったことなかったけど、私はあんたのことが大好きだよ。今までもこれからもずっと。私なんかよりずっとちゃんとしてて自慢の弟だと思ってる。本当だよ。これからも自慢の弟でいてください。それから勝手なお願いだけど、私に何かあったらシオンをよろしくね。PS、もう絵は描いていないの？絶対才能あると思うよ。ケイより。懐かしい姉の筆跡、懐かしい姉の言葉、もうどうしようもなかった。年頃の姪の前で僕ははばからずに泣いた。さっきあんなに泣いたのに涙が止まる気配がなかった。どうしようもなくケイに会いたかった。僕も愛していると伝えたかった。僕だって一度も伝えてないのに。気がつくとシオンも泣いていた。当たり前だがお母さんを亡くして辛かったはずだ。泣いている姿は見たことなかったので、シオンも僕と同じタイプなのかもしれない。本当勝手なやつですよね。こんな大事なこと私に託して自分で言えばいいのに。変なところ照れ屋なんですよね。シオンが泣き笑いのような顔で言った。今度こそケイによく似ていた。それから数ヶ月、シオンとは以前よりもよく話すようになった。ほとんどがケイの思い出話だ。思い出すのすらつらかった事故当時に比べ、二人とも温かな気持ちでケイとの思い出を反芻できるようになった。そして僕は会社を辞めた。ちょっと大人げなかったかもしれないが、課長には文句を言ってから辞めてやった。ケイの手紙に触発され、感情の蓋を少しだけ外すことができた。触発されたのはそれだけではなかった。僕は会社を辞め、ある広告代理店にデザイナーとして入社した。小さな会社だし、給料は安かったが、僕が小さい頃からずっと大好きだった絵描きを仕事にできるのだ。
この上ない幸せだ。入社してから数ヶ月して広告のデザインを担当させてもらえることになった。どういう巡り合わせか、破天荒な女性の絵を描いてほしいとクライアントからオーダーがあった。僕にとっては簡単な仕事だ。モデルはもう決まっているのだから。